ああれ私飲み会の途中で寝ちゃった他のみんなは終電近いから帰っちゃったえもうそんな時間君は帰らなくていいの私と帰る方向一緒だから最後まで残ってくれてたんだ ごめんね帰らなきゃいけない時間なのは分かってるけどでもなんだかまだ帰りたくないの今日はそんな気分えダメなんで夜はまだこれからでしょ私まだ飲めるしグラスからじゃない乾杯できないじゃん 早く飲もうよ大丈夫私まだまだいけるからえラストオーダー生産したから早く帰れってもう何よテンション下がった今ので酔いさめた悪かったわね絡んで別にいいのよ私のことは放っておいて 一人で帰れるからこう見えても昔は毎週朝まで飲み歩いてたんだからしかも一人でそうねちょっと前の話だけどね最近は朝まで飲むと記憶なくしちゃうから一人で朝までとかはないかな家ではよくやってるけどだから大丈夫 君よりお先には強いんだからちゃんと帰れるから安心してよいしょってあれ,れなんで立てない優しいね帰らないでそばにいてくれていつも仕事で君に厳しいこと言ってるのになんでこんなに優しいの もしかしてなんか狙ってる今の私なら簡単に倒せるわよ何もしてこないのねそれはそれで優しいっていうか物足りないっていうか何でもない何でもないから <laughs> 今日はねなんとなく飲みたい気分だったの 寂しかったそうなのかな誰かにそばにいてほしかったの今夜は私だって女の子だもん誰かに甘えたい時だってあるよでもそんな相手もいないしババカ言わせるんじゃないわよそうよ 今は一人なのどれくらいだろう長いこと一人かな私言いたいことははっきり言うし人に頼らずに行動しちゃうしおまけに酒好きでしょ重たいって言われたことはないけど俺がいなくてもお前は生きていけそうだなってお別れされたんだそれから怖くなっちゃった一人でいる方が楽だし まあ、寂しいけどでもねどうやって甘えたらいいのかわからないのえ可かわいいわ私はちょっと何言ってるの冗談やめてよ勘違いするようなこと言わないで君のこといいなって思っちゃうじゃない 顔近いって,ってばそんな顔で見つめないでドキドキしちゃうからま待ってちょちょっといきなりはいきなり抱き寄せるとか反則うん甘えたいけど誰でもいいってわけじゃないの 嫌とかそうじゃなくて好きになった人にしか甘えられないからこんなことされると私勘違いしちゃうよっていうかもうしてるかもは君のこと好きになっちゃったかも